これ、あの、かきひろしいきます。かき、あ、こぼれかき、ね、通常のこのかきひろし、かきたまは、あの、このグラム数で。セレクトできる、ね、そうです、そうです。あの、まあ、100、まあ、およそ120、まあ、まあ、120グラムで、まあ、8個から10個入ってるかなっていうので、ね、大きさによあれですけどね。あれですかね、その、普通のかきひろし、かきたまっていうのはもう中に。あ、それ中に入ってます、これが。で、その下が、はい、下が、あの、このこぼれかきひろしとこぼれかきたまは、中に入ってるのに、さらに上からまだ足します。上からまだこぼすように足します。今から何を、これ、あの、かきひろしいきます。かき、あ、こぼれかき、あれですか、このこれ一番上のやつ。あ、そうです。あの、そうですね。で、こぼれを、こぼれの方がいいですよね。最後のやるとさ。まあ、これ通常のかき表彰で、上から足せば、こぼれなんです。あ、このこぼれかきたまです。はい。あ、こぼれかき表彰で。あ、なるほど。はい。はい、あ、そうです。ひなせと、ひなせ頭にもあるのと、蒸し上げを、と、あの、イリのかきを使おうかなと。あ、できれば、あの、3つのとこから。11月の7日に、1回入ってきました。で、日なせは17から、はい、11月17日、17日から、あの、日なせは決まってるみたいで、やっぱりその日にちと、解禁日は。あれですかね、どれぐらいからが一番食べ頃っていうか、まあ、いろいろその時期によると思うんですけど、1月じゃないですかね、1月、2月かな、一番大きくなってくる頃ですね。だからこれから寒くなればなるほど美味しい限り、はい、そうですね。でも本当これからで、ね、で今の時期はあのちっちゃいんですけど、その代わり数が入るから、あの、なんかしっかりこう牡蠣を食べた感じはすると思うんですよね。まあ大きいから、あの、食べた感じもっとするんですけど、やっぱりちっちゃいからたくさんのグラム入れれますよね。逆にそうですね、まあ、それぞれにいろいろその日その日で、あの、変わると思うんですけど、まあ、出始めだから、あの、1月からは大きくなるって言ってました、やっぱり。今年いいですね。蓋します。
玉野市にある神原専門店、そこから、はい、そこから入れてもらってます。あのね、油の甘みが強い、あの身よりいうか、まあ、身というか肉の部分も美味しいんですけど、油が特に甘さが出て、うん、やっぱりあのうちのお好み焼きに適すかな、うん、まあ、血揚げの牛脂使ったりするから、それプラスピーチポークの油ですね、うん、もうこれは最高なんですね。で、牡蠣の旨味が出るし、あ、めちゃめちゃいい焼き色だ。はい、12時から。はい。で、あれですよ、あと16日が。16日。はい。はい、ありがとうございます。僕らもなんか、あ、なんか見たことあるんだよ。まあまあ、僕らも、あの、店のお客さんだったらね。じゃあ夜遅くまでというか、ね、やってますよ、朝早く、夜遅くから朝早くまで。あの、ビゼに来た方がよう働く。あの、その飲み屋にいると、うん、どうしてもちょっと付き合いとか、酒飲まなくなったから健康になりました。なんかお酒なんかの週1、2ぐらいですね。あ、そうなんですか、うん、全然。で、ここおったら飲めませんね。なかったら、あ、そうですね、帰れんし。あれですもんね、ここから、あ、いつも岡山市内からこちら来てる、うん、帰ってますからね。まあでも泊まりが多いですけどね、最近。この上に乗せてこうの方がいいですか。あ、そうですね、はい、はい、大体なんかその牡蠣おこっていうか、その牡蠣玉っていうのは中に入ってるイメージがあるんですけど、こうやってなんかその もちろん中にも入ってますし、外側の外にバカッとこうなんかこぼれるぐらい、はい、しかも結構、まあ、時期も、ね、時期もで大きい方ですよね。ですよね、時期的にもなんかまあ大きいというか、じゃあこれからもっと大きくなる可能性もあるんですか。あ、そうですね、もうちょっと大きくなる可能性もあるし、
これ広島風の。はい。ひろしさんはちなみに関西と広島どっちが好きなんですか。僕広島、あ、関西です。広島嫌いじゃないですか。こうや、広島の方がいい。まあ、俺広島の方が。なんで？いや、だって小さい頃食べられとるかな。なかったの、関西。俺も逆に関西風、あの広島が食べたことあんまりなかった。あの、それ慣れてしまってみたいな感じですか。そうですね。玉串ってあんまり、まあ、広島ないかもな。うち、まあ、その、まあ、親が香川だから、それであれかもな。香川の。まあ、順番間違えた。こっちぐらいやかんから順番間違えた。ね、ああ、そうなんだ。うん、高松春日町のせいでした。北町とかね。いろんな、まあ、料理をされたと前回聞いたんですけど、一番はやっぱこの鉄板の、この鉄板でやってみたいっていうのが、あ、なんかあれですよね、前ここお店、他のお店で、あ、でも、もともとの大家さんとか、まあまあ、あのお母さんがもともとだったのかな、これが。で、もうこれ見た瞬間にこの店やりたい、まあやりたい、まあ岡山でもやってたけど、なんかよりやりたいな。もうお好み焼きをやりなんかやりたかった。それ、いや岡山の時ってお好み焼きだけじゃなく、なんかもう刺身じゃそんな酵素多かったから、もう純粋にこれはやってみたかった。一回書き起こしてみたかったもん。まあ、だから。ちょっと家庭とか。まあ近いですね。家庭けどちょっと勝負してみたい。ここで食い止め。限界が。やるわな、水ではそんなもんですよ。
はい、これこぼれかき玉です。いや違うの、え、えんか、あ、いいな、あの、か、あ、ね、広島風の、こぼれかき玉です。あれ、もうこれあれですかね、関西とか広島とかセレクト選べる。あ、そうですね、選べます。はい、うちのその名物広島焼きか、関西風のその広島焼きでやするか、広島風の、はい、かき玉でするか。皆さん、今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。なんかもう閉店ということで。はい。お店何時まで？お昼は、平日はあの2時までなんですけど、あのもう場合によってはあのもう昼だけで終わる時もあるし、あの夜はもう5時から、売り切れ次第なんですけど、もう、お店の時間はもう基本的にあの Google マップで、お店の営業時間を変更してますので、あのできればそちらを確認してもらえると、あのお店の営業形態が分かると思います。何分一人なもので、もう手が回らないと思いますので、皆さんお待たせすることがありますので、すいません、その時はすいません。今週からの方がいいか。もう今週から牡蠣が入って、名物広島焼きに牡蠣をプラスする、それもまた名物の牡蠣広島が今週から出ましたので、これが3月、4月ぐらいまではあると思いますので、ぜひ皆様食べに来てください。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。